一周やったことあるよね。そうね、初めて来た。これは、はい、羽、羽、羽入れてる、転がるんだよ。はあ、羽いっぱい入ってる。あれとこれとあれはこの3つは羽。え、で金魚の羽ですか。そうそう、あ、ショートの羽、ショートと、あとこれはあのローズとダルマンとかの黒っぽいやつと、あれはショートかな。あっちもいるんだ、ショートの羽、ローズはほとんどもう、あれしようね、3つは3つで置いておいて、羽は200匹と、ピンポンのあの1本このチョチンバル、チョチンバル、あれは200匹。うわー、ここ出た出た、ほら出た出た、ハウス、ほら、あ、出た、ちょうどまた出た、あ、出た。うわー、ここのハウスも初めてだ。うわー、またほら圧巻だね、奥まで。あ、花坂じいさん、花坂さん、何しようか。ここ前回来たよね。あ、覚えてないの。あ、ごめん、思い出した、あの樽で思い出した、でっかい樽で、うわすごい、頭気をつけて、よいしょ、すごい。これがローズのなんて言ってるかな、三つ葉ちゃん、まあ、雪葉も混じってるけど、もう大変だよ。もう、三つ葉が大変ですもん。これ三つ葉ちゃん。三つ葉ちゃん。ローズ。ね、もう今日から、昨日ぐらいから。うん、もう昨日その前ぐらいから出してる。お店に出してる。でも、割れないけん。三つ葉だ、三つ葉だけ、あの、柄とかそんな変わらへん。いや、三つ葉でもいいですよ。で、この二つっていうかね、はい、作ったら、あまりにもこの間ね、ぼやけてしとったもんで、四つ葉がすごい入っとった。あ、お店の方にですか。ねあ、ここに。羽田方に。はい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 。あらららららら。入れちゃったんだ。もう、ね、目がね。はいはい。なんで。あれも良かったもんで、ね、実はまだこっちにちょっと格上げした。あ、格上げした。まあ、1.5 分ぐらいで。1.5 分ぐらい。あのほら、マキナさんの手でかいからさ、多分、食べてみたらこんななってると思うよ。ほら、もう、こう、あの。すごいですね。巻く巻く。すごいですね。これが、あ、どれ、これがほう、あれ、これが、これとこれが、これピンポン。ピンポン。ピンポン、ピンポンの船を。ここまで綺麗に船をばっかりだとね。じゃあ、ちょうちんですか、これ。うん、ちょうちん、ちょうちん。でも、多分丸くなるよ、これ。丸くなる。はい、はい、はい。親がまん丸になるんだ。ま、うん、ちゃんと、丸くなるよ、丸くなる。え、いいじゃないですか、別に。今日もこれ見せて出してる。いや、いいですよ。こんだけしょらんけん、もう、これ200匹が注文入ってるけん。うん、そうそうそう。あ、そうそう、うん、これも一緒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 。二つに割ったの。はいはいはい。これが200匹注文入ってる。そう、豪華じゃないですか、すごい。ダメで、もうそこ、ね、お付き合いがあるけん。お付き合い。があるけん、もうそこには出す。はい。ほんまあ、お付き合いありますから、それはね。いや、見つけたらもうすぐ別れたら、ぐーって。ね、あ、ここは、マキノさんが、はい。下ろした。あら、いよいよ。あれれれれれ、いよいよ。あ、まださ、まだ。まだ。これは、トラの、あ、入り口と一緒や。うん。ちょっと、入り口のセミッタのショートテールと。ショートテール、ちょっと多かったもん。すぐなくなるよ、餌は。ほら、ピンポンの、ほら、あ、出ました出ました、撮りましょう、インストで見た、出ましたよ、はい、撮りましょう、あー絵になりますね、あーすごいすごい、え、うん、これかわいいですね、このなんか木、あ、この柄かわいい、面白いな、それは赤になる、え、剥げるん、あ、剥げてきてるんだって、うん、そうそう、ちょうど今がね、かっこいい感じだけど、うん、なんかモヒカンとか行ったりする、あー、モヒカン、でも、うん、まあ、いずれは、真っ赤かになる。真っ赤かっていうか、オレンジ色っていうかね。親が一匹オレンジ色だったね。もうだいぶこれ取れてきてる。面白いなぁ。あんまり集合したらスーパーボールにしか見えなくなる。ほんとね。違う。これはもともとうちおったやつを知り合いが持って行って、で、増やして、ずっと何年も増やしてくれとって、すごい。あの前、去年親もらったから、今年。前そこの、あの、何ですかね、出荷するところがあるじゃないですか、あそこに入った水槽のピンポンちゃんですか、なんかでっかいピンポンちゃん、あ、そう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 、あれが上、はい
あれが親、はいはい、あの子たちの子供、あじゃあ色合いがちょっとあっちの親に、うんうんうんなんかこういう色合いの親でしたもんね、このサラサみたいな、うん、なかなかできんの、うんうんうん、ねーできない、出らんへえ、なかなかね、その時に、ね、あの形がまん丸がね、へえ、これとか結構、うん、もう全部あるけどね、まん丸、うん、こんだけできればもう十分にね、半月の中は4月えっとね、1,2,3,4ヶ月4ヶ月でこれですか、4ヶ月、4ヶ月、5ヶ月か、うん、もう犯人はあれですよ、ああそうそう犯人はあれですよ、うん、ちっちゃい、このちっちゃいですね、はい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 、は、ガンとハマる、えおー、うん、ちょびっと12月生まれにちょっと上げとったもんね、上に、これファーマーズに出してるんですか、ファーマーズには出してない、出してる、あ、ちょびっと出した今日、匹たまに出すけど、すぐ買うでしょ、買うでしょ、なんか買うんですから、あ私はあの、うん、あっちショートとかの専門だあ、専門でもね、ピンポンね、人気あるもんね、うん、だけどやっぱ、ね、丸い個体を、うん、なんかこう、うん、レモンみたいなのは見るやん、レモンみたいな、あ、はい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 、形がラグビーボールじゃないけど、うん、レモンみたいなね、はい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 、丸く、あんなだったら俺作らんもん、あもう丸い、もうこうなってからのこうでしょ、うん、もう真ん中がもう丸いやつ、うん、でもピンポン玉みたいになってる、ね、はいはいはい、うん、メダカはいます、メダカだね、はい、今やっとほんとね取れて、歌舞伎ブルー、はい、すみません、はい、皆さんお待たせしました、メダカです皆さんお待たせ、もうちょっとしたらもう多分もう出ますから、もう親出すかもしれない、ね、親を出すかもしれない、ほら、もうちょっといいんですよ、いっぱいいる、いっぱいいる、うんうん、遅い、本当に遅い、いや、もうよ、はい、入ったらだって、綺麗的や、今まで来てちょっとね、何でちょっとあの、危機的状況、そうそうそう、今年は金魚は取れとるけどね、金魚は取れとるけど、それじゃやっぱいかんない、はいはい、やっぱメダカの客層もね、そうですよね、ここはですね、水をあの、ため、うん、そうそうそう、すごいこれ、プールだもん、うん、はい、今はですね、今はですね、ね、ほらちゃんといますよ、ほら、ね、それ何ですか、これサブラメ、おお、うん、いいですね、でかいね、でかいよ、でかい、でさっき言ったよ、なんかでかくなっちゃう、奥さんの中で、はい、はい、それはそうですね、少なく、あ、泳いでる、泳いでる、お、早っ早っ、ほら元気、おおいあれ入っとらんね、おるんだった、あ、雷光ですかこれ、雷光に、あイサリビ雷光か、つけたやつ、あ、早いからほら、うん、おお、うん、あ、きれいきれい、やっぱ、きれいきれい、オレンジがすごいきれい、で、泳いでるのめっちゃ見えるけどね、いますいます、うん、あ、きれいきれい、うんうんうん、でもやっぱりね、場所が、はい、水も容器も、うわこれは桜吹雪、うん、立花に近い、うちに作ったんだけど、立花に近いラメ、うわ、しかもなんか炭も入ってる、これ3色、うん、3色入ってるんですか、ねえ、うん、ね、あ、ラメも入ってるね、うん、だんだんね、うん、ちょっと、なんていうんだろう、感じが変わってきて、うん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 、桜吹雪で作ってきたんだけど、うん、でもなんかあのちょっと金魚の柄に近いね、あーショートテールの柄にね、ちょっと、うん、その感じでほんまに、はいはい、ね、何でも出てくるんよ、うん、なんかあのオレンジが主の子とこうやってほら、うん、あの炭っていうかになんか分かれたりしてますね、うんうん、本当はね、もともとね、もともとね、俺、こんな感じの子を桜吹雪で、おー、なんかちょっと光沢チックな。うん、こんな感じの子を、はいはい、桜吹雪でね、はい、取っとったんよ。はいはい。
途中でやっぱ帰るの帰るの、ここで行くから選別ですね、はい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 、そうですね、まあ、ここいますね、わーわー、いけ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 、これは何ですか、ブラックダイヤ、おー、これブラックダイヤね、うちのはブラックダイヤ2020とレアブラックダイヤ両方入れつ、だけど赤の尻尾も出るし白の尻尾も出るし、はいはいはい、います、うん、はい、でかっ、ね、でかっ、でっきゃあるでしょ、うん、ね、でかい、うん、だからでこいつだからバッてね生まれたって、うん、それが生まれてないんだ、うん、うわー、なんか卵持ってそうだけど、いますね、あ、うん、あ、厳重です、います、います、3色だ、うん、3のもちょっと置いて、うん、うん、お腹もいるね、うん、はい、よかったです、おお、メダカのしんちゃんから、うん、うん、もうね、あそこで作ってあるのか知らんけど、ああ、なるほどなるほど、あそこも来て親をね、いっぱいいますから、いっぱいいますから、ちゃんと言っとかなきゃね、言っとかなきゃ、たぶん、まあでも、ピンポンちゃんに、ピンポンちゃんに、ピンポンちゃんに、エサバやるとか、エサバやるとか、はい、両親じゃないんですよ。2回やりました、2回やりました、これは普通の、あ、普通です、これこれさっき光、まあ、メダカがね、増えんけんの、うわそれすごいな、すごいな、ね、ねね、探せばいいか、多分いると思いますよ、ダッチも跳ねちゃうんでしょ、だってあの福岡の知り合いが金魚すくいするから、はい、これあげたもん、はい、いっぱい、うわー、うわー、え、ちょっと金魚すくい豪華だよね、うん、このなんか知ってる人が見つけたらやばいよね、金魚すくいめっちゃするよね、これで普通にこう一袋ね、一袋金魚ミックスとかなんかで、うん、ほらほら、ちょっともうミジンコみたいになってるじゃん、もうでも普通にこれも売れそうだけどね、うん、売れる、売れます、ね、だって、うん、おあ、メダカがいる、はい、いるいる、はいはい、あるあれ、うん、おすげえね、三色、お三色っていうかね、温州とかってね、取れちっちゃいハウスがメダカの、ミニハウス、ミニハウス、ミキハウスならね、ミニハウス、他と比べたらね、もう他と比べたらそれはミニハウスですよ、うわちょっと去年黒があれだった、すごい、あ、ダッキーですね、ダッキー、綺麗に、綺麗だし、ヒレ長ですから、かっこいいもんね、うんうんうん、いますね、今ファーマーズ何が人気ですか、なんかその数が減ってるっていうか、買うのメダカは、いや、基本ミックスよ、基本ミックス、あ、ミックス、うん、基本ミックスよ、基本ミックスなんだけど、はいはい、ですよね、うん、うちはね、うちは、うん、お、ラメ、ちょっと待って、これ少ないもん、ね、これ、うん、ダメやろ、おれ、カツがおらんもん、取れへん、なんか取れへんね、みんな逃げます、まあでもこんな10匹ぐらいしかやったらへん、うん、へぇ、うん、ダメが、うん、めっちゃ跳ねちゃう、綺麗、でも今、うん、あの逃げるの早くないですか、うん、おぉ、うわぁ、卵ね、なんか、うん、
なんか光ってるね、目が、うん、ブルーアイ、うん、あ、ブルーアイ、うん、ほんとにようやく、ね、やっぱふっくらしとかに終わらない、ほんとほんとプリプリし、これ餌やりほんと大変だ、うん、なんかあ、ほら、こっち親で、こっち、うわ、いっぱいいる、ね、見せないでもおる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 、まあ、いるじゃないですか、うん、もうこれも大きいのに入れてみじんこあげたらすぐバーンって大きい、もう脱菌も生まれて、去年ね、黒系がおらんくてね、あーで今回黒をお客さんからの、うん、リクエストってくる、なるほど、思ったよ、これ何ですか、これみじんこ池、あーみじんこ池、うん、ほんと脇割れってね、うーん、ミジンコ池、うん、脇割れね、そう、下を掘ってあるのかな、そう、下掘ってる、うわぁ、ミジンコ、ちょっとね、雨漏りしって、穴が焦げてから、はいはいはい、ちょっと水が漏れよ、ああ水が、うん、あらら、ら、うん、まだまだまだ、うん、いや、おっちゃんついてるわけね、おっちゃん、もう勝手に知るわけにいかない、ああ、そうですね、はい、今一周してきますね、一周してきました、はい、一周しますよ、やっと一周しますよ、そうですね、はい、はい、こてちゃん、ごめんごめん、こんなやつもね、うわぁ、うん、おぉ、うん、すごい、うわぁ、うん、ワイドったら、はぁ、あ、おあ、そっちに、これ最後のショートテープだ、すごい、もうでも、もうこれわからん、わからん、けどね、シリンプがもうなくなっちゃったけど、でももう最悪よ、はいはいはい、あ、いいですね。もうね、これ無線別だ。はい。いや、いいですね。いいですよ。いいです、いいです。はい。はい。はい。みじんこ食わせておきましょう。みじんこ食わせ、大雨の中、みじんこ食わせておきましょう。大雨の中。みじんこ食べさせて。いやー。いいですね、はい、やっと一周しましたよ、はい、はい、パンダショット、これも金魚かな、これもすか、あ、これも、これは、うん、2回目の羽とか1回目、うわー、うん、あ、これも出してる、ちょっと後でゆっくり見ましょうか、はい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